俺の名前は田中優斗。この春に進学した花の高校生だ。今の時期はある種のボーナスステージだとラノベで読んだことがある。人間関係がまだ固まっていないこの時期、とりあえず席の近い人に話しかけることは何も不自然じゃない。俺はそこからバラ色の青春を構築するんだ。問題は、まさか周りが全員女子になるとは。初手を間違えれば高校生活が終わるぞ。俺みたいなザ・陰キャに二度のチャンスはない。慎重にならねば。田中くん、田中くん。ごめん、ちょっと考え事してるんだ。ああ、忙しかった？俺が人から話しかけられるなんて起こりえないから、自分から声をかけないといけないけど、果たしてどう切り出したものかと。起こりえないことが起きてるんだけど。隣の席の彼女は高梨奈々香。見ての通りに人懐っこい美人で、男女問わず人気のあるザ・陽キャだ。まさか向こうから話しかけてくるなんて。そんな事態は状況予測になかった。状況予測って？今朝のブリーフィングで、といっても俺一人だけど、あらゆる局面に対応した作戦を策定したはずなのに、まさか初手から外れてくるとは。やはり実戦は時に予想の上を行くのか。田中君、思ったより面白いね。にしてもブリーフィングに作戦とは、もしかして田中君もそういう系？そういう系って？私ね、サバゲ部に入りたいの。サバゲってわかるよね？サバイバルゲームだよね。エアガンとかガスガンで撃ち合う模擬戦みたいな。今や常識だもんね。ここ数年サバゲーがかつてないブームを見せている。ついには総理大臣までもがドハマりし、高校生でも参加できるよう法律や条例が改正されたのが数年前。すでに全国大会なども行われているらしい。お、やっぱ詳しいね。でね、見学に行きたいんだけど、一人じゃなんかあれだし、女の子は誘っても来てくれなくて。まあ、イメージってあるよね。ミリタリー映画が好きで、自分でもやってみたくてさ。私もお昼の住む沼に身を沈めて、束の間の休息を取るんだ。映画のチョイスが渋い。山猫は眠らないのさ。どうして他の女子が誘いに乗らなかったのかよくわかったよ。心はいつもワンショットワンキル。で、田中くんもミリタリー好きなんだよね。一緒に行こうよ。部活もまだ決めてなかったし、そうしようか。助かる。こうして想定外ながら、俺は高梨奈々香とサバゲ部の見学に行くことになった。ところで高梨さんは？もう奈々香でいいよ。私もユートって呼ぶから。じゃあ奈々香、サバゲの経験は？銃は少しだけ持ってて、保護者同伴だけど射撃場とかで練習もしてるよ。ただサバゲは高校生になるまで禁止で、実戦経験はなし。まあ親御さんも心配するしね。あ、部室あそこだよ。見学兵の諸君、まずはよく来てくれた。私が隊長兼部長の高橋だ。おお、役に入り込んでる。サバゲはかつて大人だけのものだった。それが高校生も参加可能となって数年、かなり敷居は低くなったと言えるだろう。だが危険が伴うことには変わりないため、先輩の言うことはしっかりと聞くように。分かったものは返事を。じゃあ、ゲスト。さて、今日はサバゲを経験してもらおうと思う。チーム分けは我々 VS 諸君全員だ。銃はこの青い箱から好きに選ぶがいい。すごい、いっぱいある。面白そうな先輩たちだね。私はもうちょっとハードなの期待してたけどな。笑ったり泣いたりできなくなるくらいの。ハートマン軍曹のいる部活はさすがに入りたくない。じゃんけんでこっちの隊長は七日に決まり、部活見学は和やかなムードで進んでいった。いって、弾に当たったら名誉の負傷だ。手を挙げながらヒットと叫んで退場するように。みんな、近くからヒットコールが聞こえたら警戒してね。被弾って自己申告なの？うん、だから参加者のモラルが大事なんだよ。昔のフェンシングと同じで紳士のスポーツなんだよ。ぐ、ヒット、やった！ナイスキル、さすがにエイムがいいね。ふへへ、このまま攻め切れ。英雄は俺だ。私たちも早く行かないと。いや待て、伏せろ。あ、いててて、ヒット、
楽しくサバゲ体験してもらったところで、そろそろ本気を出しますかね。今までは本気じゃなかったんですか？知ってるか、軍隊じゃ最初は優しく接待して、新兵が調子こいたあたりで地獄に突き落とすんだよ。部活見学でやることじゃない。突っ込んでいったメンバーが全滅。実力差もあるけど、それだけじゃないね。さっきまでと使ってる銃が全然違う。電動ガンにも小学生で持てるやつと18歳以上じゃないと持てないやつがあるんだよ。私たちに渡されたのは子供用のおもちゃ。先輩たちが今使ってるのは大人の競技用か。赤い箱に入ってたんだな。師匠のおかげで高校生でも持てるようになったけどね。さーて、残るは2人だけだぞ。どこに隠れてるのかな。パワーの差はまさに大人と子供。ちょっと勝負にならないかも。七香はどうしたい？諦める？負けたくない。納得できないし、やれるだけやる。隊長命令なら仕方ない。援護頼んだ。うん。こちら異常なし。こちらも異常な。ヒット。いつの間に。視線と一緒に銃口も向けないと無意味ですよ。グッ、ヒット。待ち伏せ、ヒット。姿が見えないと射程で勝ってても意味がない。ヒット。よし、次は。遠くからヒットコールが次々聞こえてくるし、たまに追い立てられるように敵が飛び出してくるし、何が起きてるの？どうした？あと二人からまだ減らないのか？それが一人化け物みたいなのがいまして。なんだ、サバゲ経験者か？そんなレベルじゃないんです。まるでジャングルの特殊部隊みたいに神出鬼没で。たく、相手が持ってるのは子供用の銃だぞ。さっさと仕留めてこい。おい、聞いてるのか？肩を叩くとナイフ切る、つまり無音で仕留められる。キルされた側は黙って退場ってルールらしいですね。いつの間に。子供用の銃でももう関係ありませんよ。勝ったよ。武器も負けてるのにたった一人で。すげえ、本物の軍人みたいだ。みたいっていうか、動画とかで見る軍人の動きそのまんま。ユートって何者なの？く、なんてこった。田中っつったか、どっかのチームの経験者か。チームっちゃチームですが。どこの？まあ隠すつもりもなかったからいいか。某国の傭兵団です。某国の傭兵団？聞いたことないチームだな。待って、傭兵？本物の？うん、両親が傭兵でそのまま俺も入ってたんだ。本当に言ってる？本当。幸か不幸か、訓練だけで実際に打ち合ったことはないんだけどさ。日本に来たのは両親の意向だ。実戦を経験してしまえば平和な日本では何かと生きづらくなる。そうなる前に一度母国を見てこいと送り出された。そういうことなら頼む、うちの部に入ってくれ。お前が入ってくれれば最強だ。まあそのつもりで来ましたし。これでついに俺たちの悲願が果たせる。悲願？うちは弱小でなかなかフィールドを使わせてもらえなくてな。サバゲには広くて安全なフィールドが不可欠ですもんね。そりゃ全高校が好きには使えないか。この部活見学も半年前から頼み込んでやっとフィールドを抑えたくらいで。あの屈辱的な日々。事情はわかりました。しかし俺だけ強くても意味がない。夏の大会までだと厳しい訓練になりますが、いいですか？それでいい。俺たちを鍛え上げてくれ。こうして俺はサバゲ部に入部し、地獄の特訓が始まった。そこ、俺は倒れていいと言ったか。さ、連帯責任で全員に腕立て100回追加。さ、ねいや、さすがに七日までやることないんじゃ。女子高生にはきつすぎるからせめて別メニューを。いいの、こういうのを求めてたから。そう、私はこういう日々を待っていたの。そっか。厳しい訓練に負けて新入生はほとんど残らなかったけど、
雪辱を誓う先輩たちと、そしてナナカも見事に訓練を乗り切った。数ヶ月後、待ちに待った夏の大会がやってきた。お、いつものカモが来たぞ。一回戦はやつらとか楽勝だね。一回戦の相手は昨年ベスト4の強豪校です。しかし気にすることはありません。本日から皆さんは兵士です。兄弟の絆に結ばれる隊員です。サギサ成分解性プラスチックの重みを彼らの体に刻みつけてやりましょう。そうして運命の一回戦が始まった。ヒット、なんだ動きが速すぎる。チームアルファ、ブラボーは右へ展開。残りは俺と来い。了解。敵を分散させて撃破する。ウサギ狩りの時間だ。何人残ってる。もう半分やられた。残ったメンバーもチリチリになってどこにいるか。ヒット、狙撃どこから。打ち返せ。命中する前に移動済みよ。射程ギリギリ、風上からの狙撃だからどっちにしろ届かないけど。ナナカ、よくやった。引き続き作戦通りに。了解。次のポイントまで20秒。このまま一気に仕留める。くそ、狙撃に待ち伏せ。裏を取られ続けて残りは俺だけか。何なんだあいつら。去年までと全然違う。まるで本物の軍隊。まるでじゃないんですよ。どこだ、どこにいる。ヒット。そんな、俺たちが負けるなんて。ベスト4の俺たちが手も足も出なかった。さあ次の試合もこの調子でいきましょう。1回戦で強豪校を破った俺たちの快進撃は誰にも止められなかった。ヒット、そんな、こんな連携があり得るのか。スナイパーがいるぞ。トーナメントを次々に勝ち上がり、そしてついに決勝戦へ進出した。ヒット、すみません隊長。さすがに去年の優勝校、実戦にはない。サバゲに特化した動きをしてきますね。やや劣勢だがどうする。俺が出ます。ナナカ、援護頼んだ。了解。あちらの隊長が動くようです。いくら凄腕でも所詮は一人。ヒットコールが聞こえたら居場所はわかる。包囲して終わりだ。おい、何も動きがないのか。もう何分もこのままだぞ。各隊、状況を報告せよ。各隊、応答せよ。おい、どうした。ナイフキルで無音で仕留め続けたんですよ。ヒット、そこか。おっと、今の騒げシーンではあまり見かけない大型大容量のバルカン砲だ。これなら近づけまい。そうですね、これじゃ近づけません。その必要もありませんが。ヒット、ユータがポイントまでの道を開いてくれたんだから、あとはワンショットワンキルってね。こうして俺たちは優勝を決めた。サバゲ部の活躍は校内でも知れ渡り、俺たちは一躍有名人になった。そこまでは良かったんだけど。おい、軍曹だ、軍曹が来たぞ。目を合わせるな、笑ったり泣いたりできなくされる。しないって、ぼっち回避のために動いてたはずなのに、どうしてこうなった。地獄の特訓の様子まで広まったせいで、俺はすっかり鬼軍曹のキャラで定着してしまった。ユーといた、お昼一緒に食べよう。あー、もう予定あったりする。ないない、話しかけてくれるのはナナカだけだよ。先輩たちもなぜか距離を置いてくるし。先輩たち、私に気を使ってくれたんだ。なんか言った。ううん、なんでも。放課後の訓練もあるし、お昼はしっかり食べないとね。さ、二人で食べれるとこ行こう。ああ、ナナカがいてくれて本当によかったよ。タフだし、根性あるし、なのに明るくて可愛いし。え、やだな、くどいても地ヘドしか出ないよ。それは出さなくていいから。それくらい厳しい訓練、これからもよろしく、私の教官だな。こうして俺とナナカを主軸にしたサバゲ部は全国大会連覇を成し遂げ、鬼と山猫なんて呼ばれたりもするのだけど、
それはまた別の話だ。久々の飛行機は緊張するな。何事もなければいいけど。俺の名前は田中優斗。今日は仕事のため久々に飛行機に乗ることになった。搭乗開始の案内とともに俺は飛行機へと向かった。そして席に着こうとした時だった。リリカ？いや、あんたが隣なの。せっかくの飛行機が台無しだわ。隣の席にいた人物を見て驚いた。彼女、芹沢リリカは高校時代の元カノだったからだ。俺たちは高校時代に付き合っていた。けれど、俺に恋したというよりは、当時の俺の成績が学年1位だったから付き合っていたというものだけど、その証拠に、俺が大学受験に失敗するや否や、リリカは俺を見限って捨てたのだから。だから、あまりいい思い出じゃない。あの後、大学には入れたの？入れはしたけど、第一志望には受からなかったよ。それに、卒業まで6年かかった。留年までしたんだ。相変わらず冴えないね。そう言ってリリカは俺を見下す。こういうところは変わらない。っていうか、ねえちょっと、おしぼりは？手拭きたいんだけど。申し訳ございません。すぐにお持ちいたします。ったく、しっかりしなさいよね。気配りが足りないわ、気配りが。俺にだけじゃなく、乗務員に対しても横柄に振る舞っていた。付き合ってた時、飲食店の店員さんにも態度悪かったもんな。しばらくした頃だった。おい、まだ飛行機は出発しないのか。予定の時間はとっくに過ぎてるだろう。金払ってるんだから早くしてくれ。申し訳ございません。ただいまトラブルが発生しており、離陸に時間がかかっております。お忙しいところ恐れ入りますが、今しばらくお待ちください。どうやら機内トラブルで離陸が遅れているらしい。乗務員さんからの案内を聞くと、喧騒としていた空気がより一層過激になった。怒号をあたりに撒き散らすもの、謝るしかできない乗務員さんに強気に出るもの、怒りが怒りを呼び、次第に乗客たちの苛立った声が大きくなっていく。まずいな、このままじゃ暴動が起こるぞ。歯止めが効かなくなる。そう思った時のことだった。皆さん、一度落ち着きましょう。機内に澄んだ声が響いた。あれは白鷺綾乃。彼女もこの飛行機に乗ってたのか。どうやら偶然有名歌手が乗っていたらしい。白鷺綾乃、俺も聞いたことがある。今最も乗りに乗っている有名歌手だ。あの、待っている間、私でよければ一曲歌わせていただきます。え、白鷺綾乃が歌おう？少しの間お付き合いください。では、彼女は一呼吸すると、みんなに呼びかけた以上の美声で歌を歌い始めた。すると乗客たちはさっきまでの喧騒がなかったかのように綾乃の歌声に聞き入っていく。おー、なんて素晴らしい歌声なんだ。心が洗われていくかのようだ。綾乃が歌い終わると一瞬の静寂、その後瞬く間に拍手喝采が巻き起こる。彼女の歌声が怒りに沸き立っていた乗客たちの心を鎮めたようだ。皆様、大変お待たせいたしました。ただいまから離陸を始めます。よかった。白鷺綾乃の歌声のおかげで無事に飛行機は空に飛び立つことができた。やっと飛び立ったか。にしても、あんたが飛行機に乗るなんて何の用なの？まあちょっと仕事でね。うん、飛行機に乗る仕事ってことはぼちぼち稼いでるのかしら。その後しばらくは快適な空の旅を送っていたのだが、機内アナウンスが平穏を打ち破った。突然の放送失礼いたします。この中にお医者様はいらっしゃいませんでしょうか？飛行機内で体調不良を起こした方がいらっしゃいます。この中にお医者様はいらっしゃいませんでしょうか？体調不良ね。体調管理くらいちゃんとしときなさいよ、情けない。それにこんなところに医者なんているわけないじゃない。いや、どうかな。優斗、
急に座席ベルト外してどこ行く気よ。患者さんの様子を見てくる。いやいや、あんたが言ってもできることなんてないでしょう。邪魔になるだけよ。あなたは。失礼します。私はこういうものです。お医者様、まさか本当に名乗り出てくださるなんて。体調不良の方はどちらに。こちらです。この方です。案内ありがとうございます。って、この人は。 CA さんに案内された元には、顔色悪そうに飛行機の床に横たわる白鷺綾乃さんがいた。この症状はすぐに処置が必要ですね。飛行機内にある医療機材は全てこちらに揃えております。ありがとうございます。助かります。そして早速処置に取り掛かった。よし、これで一応の処置は完了した。もう大丈夫だ。ありがとうございます。ここでは簡単な処置しかできないから、空港に着いたら病院からの迎えを手配しておくよ。はい。あなたはもしかして田中先生ですか？え、どうして俺のこと？やっぱりどんな難しい手術もこなす神の手を持つお医者さんの話聞いたことがあったんです。こんなところでお会いできるなんて。仕事を終えて席に戻ると、リリカが驚いた様子で話しかけてきた。聞いたわよ、まさかあんたが医者だったなんてね。じゃあ卒業に6年かかったっていうのも。医学部だったからな。そう、医者ね。医者だっていうのなら年収もたくさんあるだろうし、これはとんでもないチャンスだわ。ねえ、せっかくだし連絡先交換しない？あんたは本当はやるやつだって分かってたのよね。悪いけど俺はもう君と関わるつもりはないよ。立場によってこうも態度を変える人と関わりたいと思うほどお人よしじゃないんでね。飛行機も着いたみたいだ。それじゃあな、リリカ。空港に着くと医療スタッフが飛行機の前で待っていた。飛行機の中での応急処置お疲れ様です。ここからは我々が引き継ぎます。いえ、俺はできることをしただけなので。むしろ迅速に現場を整えてくれた CA さんのおかげですよ。謙遜が過ぎると嫌味に聞こえますよ先生。医療スタッフに飛行機での処置内容を説明していると、綾乃さんが運ばれてきた。よかった、綾乃さん体調安定してそうですね。小言を言う元気もあるみたいだし。先生のおかげです。本当にありがとうございました。このお礼は必ず。気にしなくていいよ。それじゃあお大事に。その後、綾乃さんが乗った救急車が病院へと向かうのを確認してから学会会場へと向かった。後日病院経由で綾乃さんから連絡が届いた。内容はお礼を直接言いたいからぜひ一度食事はどうかというものだった。まさか綾乃さんと本当に食事できるとは。もしかして偽物じゃないかって思いました？綾乃さんが搬送された病院からじゃなかったら偽物だって思ってたかもね。でもよかったです来てくれて。もう一度先生とお話ししたいと思っていましたから。先生が駆けつけてきてくれた時すごくほっとして、人のために動けるのってすごいなって尊敬しちゃいます。それを言うなら綾乃さんの方こそ、乗客のために歌ってたじゃないですか。簡単にできることじゃない。私小さい頃に災害に巻き込まれたことがあったんです。それこそ大々的にメディアで取り上げられるレベルの。その時もね、周りの人たちは混乱していて、少しでもみんなに安心してほしくて大好きな歌を歌ったんです。そうしたらみんなすごく喜んでくれたんです。歌ってくれてありがとう、あなたのおかげで元気が出たって。それが当時の私には嬉しくて、誰かの救いになりたくて歌手になろうって。少し自分語りが過ぎましたね。優斗さんはどうしてお医者さんに？俺は幼い頃に事故に遭って、もう歩けなくなるかもってくらいの怪我をしたんだけど、その時の先生が難しい手術を成功させて助けてくれて、だからその人みたいになりたくて、その一心でやってきたんだ。慣れてると思いますよ。え？私にとっての優斗さんは命の恩人ですから。綾乃さん、その…って…ごめんなさい、つい舞い上がってしまいました。
楽しい食事の時間が終わり、帰り際のことだった。よければまたお食事に行きませんか？お礼なら今回で十分。そうじゃなくて、今度はプライベートで、ゆうとさんのこと、もっともっと知りたいんです。ダメでしょうか？いえ、そういうことならぜひ。よかった、絶対ですからね。それから俺はまた医者として毎日を過ごしていた。田中先生、助けてくださりありがとうございました。いえいえ、困った時にはお互い様ですから。今日も俺は医者として働く。綾乃さんと同じように人々のためになると信じて。社会人の俺、田中優斗は経営者だ。いくつもの会社を立ち上げて忙しい日々を送っている。ようやく今日の仕事が片付いた。たまに家で仕事すると出社しなくていいからはかどるな。ってもうこんな時間か。お腹空いたけど店は閉まってるだろうし、今日はピザのデリバリーでいいか。しかしお金がなかった学生時代の俺が今の姿を見たら、こんなの贅沢だって怒るだろうな。今でこそこうして高級マンションに住めたりしてるけど、学生の頃は何をするにもケチケチしてたものだ。会社立ち上げの時もずっと貧乏だったし。あ、デリバリー来たかな。はい。お待たせしました。ご注文のミックスピザセットになります。君は白崎ひかりだよな。高校時代に同じクラスだった。嘘、あんた田中優斗？彼女白崎ひかりとは1年ほど同級生だったけど、仲良しというわけではなく、むしろその逆。社長令嬢だったひかりは貧乏だった俺を事あるごとに見下してきて、ちょっとした喧嘩が絶えない間柄だった。なんでひかりがデリバリーなんてやってるんだ？お前いいとこのお嬢様だったろ。それはなんというか、そう、お金がありすぎるのも退屈でね、庶民の仕事をちょっとだけ体験してみたくなったの。まあ暇つぶしっていうか、お遊びって感じ。そういうところ相変わらずだな。あんたは変わったのね、ゆうと。こんな高級マンションに住むなんて、高校時代からは考えられないくらい成功したじゃない。嫌味な言い方だな、お前は。ほら、用が済んだら帰った帰った。言われなくても帰るわよ。せいぜいぼっちピザを楽しみなさい。あと、あんまり食べ過ぎると太るわよ。いや、まさかデリバリーで光が来るとは。あいつお遊びで働いてるって言ってたけど、プライド高かったのに本当にそんなことするか。怪しい。あ、もしもし、田中優斗だけど。おい優斗、高校ぶりだな。突然で悪いんだけどさ、最近白崎ひかりってなんかあった？俺同窓会とか出てないからわからなくて。そっか、ゆうとは知らないんだな。白崎さん、父親の会社が倒産して大変みたいなんだ。借金まみれになって今はそれを返すためにバイトしてるって。やっぱりそうだったのか。教えてくれてありがとな。電話を切った俺は高校時代のことを思い出す。ひかりは俺と席が隣同士ということもあって、何かにつけて絡んできたものだ。ねえ貧乏人。またその呼び方かよ。あら、嫌なの？事実じゃない。俺には田中って名前があるんだよ。っていうか、何よあんた、そのお弁当。おかずも全然ないし、そもそも少なすぎるでしょ。栄養が足りないってレベルじゃないわよ。うるさいな。いいんだよ、昼飯なんて適当で。ダメよ、体が何より資本なんだから。仕方ないわね。はい、これ恵んであげるから、ありがたく食べなさい。いいのか、こんなにたくさん。というか俺の分作ってくれたのか。違うけど、栄養失調にでもなられたら寝覚めが悪いもの。それだけ、ノブレスオブリージュよ。他にもあいつは俺の勉強を見てくれたりしてたな。いい？授業はちゃんと受けなさい。勉強は貧乏人の一発逆転の手段なんだから。
わからないところがあったら私が教えてあげる。はいはい。ああ、もう私ったらなんでいつもこんな言い方しかできないんだろう。素直に伝えればいいじゃない。あんたのこと放っておけないって。でも素直に優しく接したら情けをかけられたとか気にしそうなのよね。それってやっぱり屈辱だろうし、だからきっと冷たく接した方がいいのよ。その方が受け取ることに抵抗も抱かないはずだから。まあ光の気持ちはなんとなく気づいてた。俺のことを気にかけてくれてたんだろう。でも素直に言うことができなくて、わざと露悪的な態度になっていた。だからというか、俺もわざと悪態をついてたところもある。その方が対等な関係になれる気がして。今にして思えば俺もあいつが気になってた。ただ自分とは釣り合わないと思ってたんだ。あれから年月が経って、俺が成功して光が生活苦しくなるなんて、世の中わからないものだよな。その翌日、はあ疲れた。買いに行くのも面倒だし、今日の晩飯もデリバリーでいいか。このピザ屋、配達員を指名できるのか。じゃあ白崎光さんでお願いしますと。ピザお届けに参りました。ああお疲れさん。光は今日も庶民体験してるのか。ええ、そうよ。悪い？もう嘘はいいだろう。俺光の家が大変だって知っちゃったんだ、同級生に聞いて。口止めしておくべきだった。だったらどうするの？私のことを笑う？高校の時あんたに対する態度ひどかったもんね。ああそうだな。けど笑ったりしない。その代わりこれからはせめてもの復讐としてこき使ってやるよ。ほらチップだ、受け取っとけ。見下してた相手から受け取るのは屈辱的だろ。くぅ。それから俺は毎日デリバリーを頼んだ。本当にこき使ってくれるわね。性格悪いわよあんた。というかこんな高いところに住んで何が楽しいの？労力かかるだけじゃない。本質をつくようなことは言うなよ。そもそも毎日デリバリーばっかり、一緒に食べる人いないの？仕事が忙しいんだよ。そんな相手を作る暇なんてない。ふん寂しいわね。うるさいな。ほらチップだ、せいぜい溜め込んでろ。そんなある日、俺は立食パーティーに出向くことになった。経営者の知り合いに呼ばれて断れなかったのだ。すみません、ご一緒してもいいですか？ええどうぞ。田中さんって会社経営者なんですよね。え、すごい。どれくらい稼いでるんですか？家は？車は？私旅行行きたい。この手のパーティーではいつもこうだ。地位やお金目当ての女の子ばかりが近づいてくる。みんな俺の肩書きにしか興味がないんだろう。ごめん、俺そろそろ帰ります。そんな。連絡先教えて。次の日からはまたデリバリーを頼む日々。やっぱきらびやかな場所で食べるより家で食べる方が落ち着くな。お、来た来た。はい、注文してたマルゲリータセット。ん？なんだこれ、栄養ドリンクが入ってる。なあこんなの注文してないんだけど。私が買ってきたの。え、なんだか最近疲れてるように見えたから差し入れよ。それって俺のことをいたわってくれたのか。大げさね。ちょっとしたサービスってだけ。仕事が忙しいのはわかるけど、あんまり根詰めすぎないようにね。待ってくれ光。この後何か予定あるか？もしよかったら一緒に食事でも行かないか。何急に。食事ってもしかして私に情けでもかけてるの？違う。じゃあ何のつもり？何のつもりって、それは光のことが好きだから。今思いついたわけじゃなくて、高校生の頃から好きだったんだ。光の言葉はきつかったけどさ、それって優しさの裏返しだったろ。経営者になってから周りの人はみんな俺の価値しか見てなかった。でも光は
俺のことを気遣ってくれた。そんな不器用で優しい光のことがずっと好きだった。ユーと、そんな風に思ってくれてたんだ。じゃあもしかしてユートが毎日チップくれてたのって。ああ、少しでも光の役に立てたらって思ってさ。でもただ渡したら光は受け取らないと思ったから。私たち似た者同士なのかもね。改めて告白させてくれ光、俺と付き合ってほしい。こっちこそ、私の方こそよろしくお願いします。自分の気持ちに素直になるのってなんだか照れくさいわね。それから数ヶ月、今でも光はうちにやってくる。ただそれはデリバリーとしてではなく。ゆうと、今日もお仕事お疲れ様。晩ご飯できてるわ。おお、すごい豪華。さ、あったかいうちに食べて食べて。いただきます。うん、おいしい。よかった、野菜をたくさん入れてるから栄養満点よ。ピザばっかり食べてるような人はろくに栄養も取らないだろうから。あはは、けど忙しいのはお互い様だろ。光もバイトを辞めて今は就活してるんだし、俺にできることがあったら力になるからな。うん、ありがとう。ユートとこうしてるのってまだ少し気恥ずかしいけど、本音で話せるようになってとっても嬉しいの。あ、俺もだよ。これからも俺と光はお互いを思いやっていくことだろう。高校生の俺、田中優斗は陰キャだ。なあ優斗、宿題やってきた？俺度忘れしちゃってて。頼む、今回だけ助けてくれ。仕方ないな。ただ次からはちゃんと自力でやるんだぞ。ユートってほんと優しいよな。なんだかんだ言いながらも面倒見もいいし。なんだよ急に、褒めても別に何も出ないぞ。それに別に俺は面倒見よくないよ。クラスメートが困ってたら助けるのなんて普通だろ。いや、そういうところだと思うぞ。同じ田中なのに双子の弟とは正反対だよね。俺には双子の弟がいた。隣のクラスの田中龍吾、少々やんちゃな性格で相手が誰だろうとすぐに突っかかる。おかげで不良扱いされていた。龍吾はいつも一人でいるみたいだしさ。優斗と双子とは思えないくらい違うよね。まあ確かに龍吾はやんちゃではあるけど、あれでも意外といいところもあるんだぞ。そういうもんかね。次の日の昼休み。あー、まずいな、雨降ってきた。置き傘とかあったっけな。ん？あれは。おい、とっとと出せよ。ぶっ飛ばされたくなかったらな。龍吾、あいつまさかカツアゲしてるのか。そんなのもうやんちゃじゃ済まされないぞ。とにかく止めなくちゃ。おい、やめろ。お前何してるんだよ。あん？なんだ、優とか邪魔すんじゃねえ。君、ここは俺が押さえておくから早く逃げて。ありがとうございます。うわ、こいつ。龍吾、兄として言わせてもらうぞ。もうこんなことは二度とするな。お金が欲しいのならバイトしろ。ちっ、うるせえな。てめえなんかに説教されたくねえよ。どういうことだ。勉強もできるし友達も多い。恵まれたお前に俺の気持ちなんてわかんねえだろ。恵まれたって。はっ、持ってるやつは自分が恵まれてるって自覚がねえ。だからたちが悪いんだ。とにかく偉そうに命令するんじゃねえ。龍吾が声を荒げた時だった。頭上の雲が光ったのは。え？あ？そして次の瞬間だった。俺たちを閃光が包み込んだ。すごい衝撃だった。今のはもしかして雷が落ちたのか。よく生きてたな。そうだ、龍吾は。おい、無事か。お、俺がもう一人いる。うるせえよ、でかい声出すんじゃねえ。どういうことだこれは。ああ、何をごちゃごちゃ言ってやがんだ。俺は龍吾だろうが。って、はあ、
なんだこりゃ、俺がもう一人。いや、違う、俺はユートだ。だけど、お前は俺だぜ。この状況から考えるに、もしかして俺たちの体が入れ替わったのか。本当だ、入れ替わってやがる。俺がお前の体に。こりゃいいぜ、龍吾。これが笑わずにいられるかよ。お前の体を手に入れたんだぜ。これで明日から俺はユートのクラスの人気者。お前がちまちま稼いできた好感度を総取りだ。美味しすぎんだろ。龍吾、お前、声高に主張してみるか。俺が本当のユートなんですって。ま、誰も相手にしないだろうがな。暴言を言ってると思われるのがオチだ。くあー、結局昨日は一睡もできなかったな。家族にはバレないように隠し通した。心配をかけたくなかったからだ。龍吾は今頃どうしてるんだろう。心配だし、見に行ってみよう。マジでそれな。龍吾、俺の友達に囲まれてる。あんなに楽しそうにして。おい、ユート、不良の弟が来てるぞ。なんか怖いな、因縁つけられたりしないよな。あいつ、この前カツアゲしてたらしいし。よっしゃ、待ってろ、追い払ってやる。おい、こっちジロジロ見てんじゃねえ。不良はどっか行けよ。追い出されてしまった。周りの生徒たちの俺を見る目は怯えてるか軽蔑してるかのどっちかだし、これはなかなかきついな。こうなってくると教室も居づらいかも。残りの昼休みどこで過ごしたものか。ふう、校舎裏まで来れば誰もいないよな。ここで過ごそう。うん、ゴミが落ちてる。校舎の上の階からポイ捨てでもしたのかな。どうせ暇だし、ゴミ拾いでもするか。俺が校舎裏の清掃に励んでいた時だった。田中くん？え、君は生徒会長の綾里さん。綾里彩香さん、確か龍吾と同じクラスだったっけ。誰かがいるのが見えたから来たんだけど、田中くんってゴミ拾いとかする人だったんだね。少し意外かも。まあ、うん。あ、でも俺なんかがうろうろしてると良くないかな。そんなことないよ。昼休みなのに掃除してて偉いなって思ってたの。あ、やだとさ。一人じゃ大変でしょ？私も手伝うよ。いいの？もちろん。っていうか、生徒会長として校内の汚れは見過ごせないし、こういうことの積み重ねが学校をより良くしていくと思うから。この間、校内に目安箱を設置したの。みんなからの困りごとを募集して解決するために。でも、それには時間も人手も足りなくて、他の役員の子も忙しいから私の思いつきに巻き込むのも悪いし。けど頑張らないとね。なら俺にも手伝わせてよ。え、いいの？だけど私に付き合ってたら帰りだって遅くなっちゃうし、結構大変だと思うよ。ああ、全然大丈夫。どうせ暇を持て余してるから。それじゃあお願いしようかな。ありがとね、田中くん。とっても助かるよ。こっちこそ、いきなり参加して悪いな。これからよろしく、綾里さん。その日の放課後。さて、早速始めよっか。困りごと結構来てるね。でしょ、みんな困ってるんだよ。あ、まずはこの当初から行ってみようよ。グラウンド脇の草が伸び放題でどうにかしてほしいんだって。どうも、生徒会です。目安箱に入れてもらった当初を見てきました。どうも。こっちはお手伝いの田中くんです。頑張ろうね。あれって不良の田中龍吾だよな。会長はわかるけど、どうしてあいつが来てるんだ。けど異常に手際がいいな。あっという間に雑草を抜きまくってるぞ。普段からやってないとできない動きだよな、あれ。次はここね。どうも、備品直しに来ました。生徒会長と…いえ、田中龍吾。どういうつながり。聞いたぜ、最近田中龍吾が生徒会の手伝いしてるらしいな。手のつけられない不良だって聞いてたけど、めちゃくちゃ手際が良くてみんな助かってるって言ってた。会ってみたらすごく真面目よね。本当はいい人だったりするんじゃない。一方、その頃龍吾は、ああ、宿題とかだるいよな。
おい、お前やってんならノートよこせよ。人気者の俺の頼みなんだ。喜んで聞けるだろ。え？最近の田中なんか変だよな。あんな横暴なやつじゃなかったのに。まるで別人だよ。あいつが落ち着くまでしばらく距離を置こうぜ。龍吾の体にも慣れてきたある日、いつものように目安箱を確認した俺は自分の目を疑った。この当初田中優斗に暴力を振るわれただって。龍吾、あいつ。放課後、俺は龍吾を呼び出していた。んだよ、お前誰かに暴力を振るったのか。なんだよ、ちょっと小づいただけだろ。お前最近評判悪いぞ。体が入れ替わったのに元と同じになってきてるじゃないか。てめえ、相変わらずうぜえな、ユウト。ぶっ飛ばされたいのか。兄弟だからって容赦はしねえぞ。普段なら殴り合いの喧嘩なんて絶対にしないんだけど、お前にはお灸を据える必要がありそうだ。乗ってやるよ。はあ、食いしばれ。がぁ、こいつ強い。まだまだ行くぞ。くそ、負けられるかよ。俺の勝ちだな。お前陰キャだろ。なんでこんなに強いんだ。普段は暴力振るわないだけでこのくらいはできるんだよ。くっ、だせえよな。俺お前になれば全部うまくいくと思ってた。なのにこの姿でも周りとうまくいかなかった。お前は俺の姿になってもいつもと変わらずやってたのに、それを見ると惨めで仕方なかった。なあ、言うと、俺の姿でも嫌われて、お前の姿になっても嫌われて、これからどうすればいいんだろうな。龍吾、難しく考えなくてもいいんじゃないか。変わるために努力すればいいと思う。兄貴、こんな俺でもやり直せるってのか。もちろん信頼を得るのは大変だろうけど、お前が根まで悪いやつじゃないっていうのは兄弟の俺が一番よく知ってる。俺はお前の兄貴なんだ。最後まで付き合うよ。分かった、俺変わるよ。今ここで誓う。龍吾って、この音は。やべえ、またそれにしても話を聞いた時はびっくりしたよ。ユート君と龍吾君が入れ替わってたなんて。あんな荒唐無稽な話よく信じてくれたな。ユート君と話してみたら嘘じゃないことは分かったし。あ、そうだ、聞いておきたかったんだけど、元の体に戻っても私と仲良くしてくれるんだよね。ああ、もちろん。よかった。びっくりしたといえばもう一つ、龍吾君真面目になったよね。あれ以来奉仕活動に励んでるみたいだな。周りの人に対する態度も柔らかくなってる。カツアゲした生徒たちにも謝りに行ったみたいだし。最近龍吾のやつ変わったよな。だよな、なんか雰囲気が柔らかくなったっていうか、喧嘩を売られても買わなくなったし、まるで別人になったみたいだ。ねえねえ、この後みんなでカラオケ行かない？お、いいね。そうだな、だったらさ。ふう、一段落ついたな。あとは仕上げをしてと。ん、なんだ、こっちに向かってくる。なあ田中、この後みんなでカラオケ行くんだけどさ、よかったらお前も来ないか。え、お、俺なんかが行ってもいいのか。ああ、みんなとも話し合ってさ、田中とも話してみたいって。みんな誘ってくれてありがとな。実は俺こう見えても歌には自信があるんだよ。龍吾がみんなに受け入れられる日は相当遠くはないだろう。